すごいすごい。なんかこっち側すごいね。こうやって今日はむせないように気をつけてね。これ全然ないでしょって。よいしょ。永久コンボ決めたら相手がやっぱ隣に来て。ありがとうございます。焼き目にして。うまい。先ほど小早川さんから裏のチームがこの二塁ランナーを動かさないと。うまい。
うん